たり前。お父さん。おただいま。お帰りなさい。怪我なんてないよ。大丈夫だったか。ああよかった。よっしゃあ。よし。全員無事帰還。作戦大成功っす。星を救うでっかい初めの一歩だ。うん。お前ら。ピーヒャラ喋るんじゃねえ。捕まるぞ。やべ。うん。次の作戦まで自由行動。最高にうまいもんでも食っとけ。うん。アジトでな。忘れたか。店の名はセブンスヘブン。ティファに顔を見せて安心させてやれ。終了しました。今後の列車の運行については明日の朝以降連絡が入り次第お知らせします。一番馬行の爆破に伴う臨時列車の運行は終了しています。ここは俺のベッドだぜ。譲らねえよ。俺のお気に入りは深夜限定メニュー揚げたてマルケのフライ。大金持ちだ。ボールも揚げたてマルケのフライと揚げたて丸ごとマルケのフライって一番きついのを飲むのにされたからだよ。うちじゃ無理だよ。代わりに一番きついのを飲む。マコーロ壊れた。このバーガー屋を譲った時、一緒に温かいスープはどうだい。常に店を開けろってな。兄ちゃんは広場にいるよ。すごかったんだぞマコーロ。プレートとスラムで差があるの。爆破の犯人を探して。街中に軍がうようよいてさ。マコーロ、八番街はあちこちで爆発よ。魔鋼は星をめぐる地って言われてもな。剥がしても剥がしてもすぐ元通り。妄想じみた主張はともかく、しつこさには頭が下がるよ。見ろよ、あの美しい鉄骨。たまんねえな。おい、あんた、どうした？魔鋼中毒かよ。またあいつか。すすまみれ、粉塵まみれ、おまけに疲れてドロドロだ。待ってろシャワー。俺はとにかく危険。ゲート不具合によりモンスター多数滞留中。この先に用はない。戻るか。この先はモンスターがいて危険だ。帰りな。現在緊急事態につき、こちらは通行禁止になっています。すみません。もっと堂々とせんか。はい。軍人さんなら犯人のこと知ってるかもよ。仕事の邪魔にならないか。ちょっと聞くくらいダメかね。
で嘘だろ、職場があるんだけど。信じらんねえ、早く火を消せよ。昨日言ったばっかりだ。声をおかけください。ロビの市長はブレジデント連絡共同で緊急事態宣言を発令しており、市当局とシンナカンパニーは全力を挙げて被害に遭われた方々の救助救護に当たっています。なお今回の攻撃に対する反対、なかなか様になってきた。修理の腕上がったな。いつか店を持って故郷の両親をミッドからに呼ぶのが言う。マリン父ちゃんお帰りなさい。ただいまお帰り。あ、いい子にしてたか。うん、ティファと遊んでた。おー、そうか。よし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 。お疲れ様。うん。それどうしたの？ああ。本物でしょ？珍しいね。え？意外だな。クラウドこんなことするんだ。5年ぶりだ。少しは変わるさ。え？バレットに話がある。うん。入って入って。マコールが爆発したんだよ。ずっとニュースばっかりなの。マリン、父ちゃん今夜はもうどこへも行かないから、テレビ消して念々しような。ああ、てめえ！え？バレット、マリンに何しやがった！知らない人とは喋っちゃダメって。え？偉いぞマリン、父ちゃんとの約束忘れなかったな。偉い偉いぞ。じゃあお休みの時間も守らないとな。いや、父ちゃんとお話しする。特別だぞ。あ、そうだ、ご飯食べる？いや、報酬の話をしたい。あ、そうだよね。あのね、クラウド、ちょっと外で話そう。死んだ人はちゃんと星に帰れたかな。はあ、マリンをビビらせんなよ。マリンと話したきゃちった愛想よくしろよ。お金の話の前に聞く？この近所にね、アパートがあって部屋が空いてるんだ。しばらくそこに寝泊まりしない？大家さんが私たちの活動に好意的なの。家賃はタダ。ああ、助かるよ。じゃあこっち。上どんな感じだった？まあ混乱していたな。マコールが爆破された瞬間、ごめんね巻き込んで。すごい揺れ、軽率だったって反省してる。俺のことなら気にするな。これは仕事だ。うん、分かった。シンナを憎む気持ちも分かる。うん、どうだった？全然だ。こう何かしなきゃっていう。バレットたちと揉めなかった？ああ、向こうがどう思ったか知らないけどな。そう、心配だったんだ。クラウドは喧嘩ばかりしてたからね。そうだったかもな。テレビに映ってた8番街、映画みたいだった。ニュース番組もシンラが作ってる。奴らは平気で嘘も垂れ流す。じゃあスラムへの、あれも嘘だよね。いや、そっか。
ここなの。名前は展望荘。部屋は2階ね。この201号室が私の部屋。でも大抵店にいるからここは眠るだけ。何もなくて恥ずかしいくらい。この202号室が空いてるの。もちろん大家さんにはクラウドのこと話してあるからね。なんて？なんて？ああ、同郷の友達が部屋を探してるってそれだけ。まずかった？いや、いいんだ。そっちは？そこは遅いから明日になったら挨拶しようか。とりあえず寝起きするだけなら大丈夫だよね。必要なものはおいおい。ああ、金が必要なんだ。約束は2000だよな。何でもやクラウドの初仕事だから気持ちよくポーンと払いたいんだけど。 500？ 作戦の準備で物入りだったから今アバランチにはお金がないの。でも心配しないで、明日集金すれば確実に払えるから。当てにしていいんだな。集金を手伝ってくれたらね。あれ？あ、これはまた別の依頼になるのか。いや、いい。最初の約束の2000で手を打とう。つまりあと1500だ。助かる。じゃあ明日お店でね。今日はいろいろありがとう。おやすみなさい。203か。おい、大丈夫か？開けるぞ。様子を見るように大家さんから頼まれてるんだ。クラウドもお願いね。ああ。
回収した代金はそのまま受け取って。来たばかりで何かと入りようでしょ。助かる。それでも足りない分は後で渡すね。今バレットもお金をかき集めてるから。今日中にもらえるなら構わない。セブンスヘブンのことばっかり。上から仕入れたアイテムもあるよ。アイテム屋といえば。こんにちは、 JS フィルダーの交換です。ティファちゃんいらっしゃい。待ってたよ。あれ、そいつは。集金係のクラウドです。お代は彼に。あんたうまいことやったな。その役目変わってくれよ。あんたには無理だ。あ？クラウド。そうだ、せっかくだから買い物すれば。見るだけ見てみよう。毎度。今後ともご贔屓にいつでも歓迎するよ。ティファちゃんと一緒に来ればな。それじゃまたお店で。いつもの用意して待ってます。上から仕入れたアイテムもあるよ。店の常連さんなの。買い物をするとおまけしてくれるよ。俺にはどうだろう。もう少し愛想よくする。おまけ目当てで？ありえない。じゃあ次の集金は展望層の大家さん。もうあった。じゃあ人柄は知ってるよね。アバランチの大事な協力者だから愛想よくね。終わるんだ。今晩の開店前には。
それまでまだ時間があるけど、どうする？そうだな。あのね、アイデアがあるんだけど、聞く？本格的に何でも屋を始めるなら、まず縁を作るべきだと思う。ご縁はお金より大事だから。スラムの心得か。うん。縁が仕事を呼んで、いい仕事をすれば評判が立って、それがまた縁を呼ぶの。どうすればいい？自警団の仕事を肩代わりとか。ほぼボランティアだけど、縁はつながるよ。やってみよう。詰め所は誰もいなかったから、上に行ってみよう。チンピラに見せる品はねえ。行った行った。武器屋、覗いていかないかい？スラムで暮らすなら一人に一つ。武器屋もぞ。瓦礫通りのモンスター、なんとかしねえとな。明日、俺が挑戦してやる。あ、今日は二人が当番なんだ。あ、もしかしてクラウドさん、入団希望っすか？場合によってはな。自警団は何をするんだ？いろいろあるけど、まず居住区に紛れ込むモンスターを退治したり、住民に自衛法を教えたり、それがメインだ。自分の身は自分で守る。これスラムの心得っす。クラウドには実績が必要なの。いい評判、いいご縁、それを自警団で作れないかなと思って。もってこいの話があるっす。俺たちじゃお手上げのモンスターだ。金は出せないが、俺らなりの礼はする。そうだな、まずはその剣改造してないだろう。ああ、小細工なんていらない。それなんかの誓いか？改造すればあんたもっと強くなるぜ。おせっかいだろうけど、手順を教えるな。できたか？ま、使いながらいろいろ試してみるんだな。ああ。それから俺らなりの例その2、何でも屋の宣伝だ。ウェッジがいればすぐにスラムに知れ渡るよ。クラウドさんのためなら腹ペコでも街中を練り歩くっす。で、モンスターはどこにいる？瓦礫通りだ。頼んだぞ。クラウド、一緒に行くね。一人で十分だ。でも、道知らないでしょ？頼む。任せて。スラムで一番のガイドよ。自警団は町の人の寄付金で運営してるんだ。何でも屋のことみんなに話しとくっす。おじさん、その顔前回で疲れてるんじゃなくて、ジェシーさんに囲ってたのか？告白。おじさん、表情硬いな。疲れたら休む。スラムの心得その1だぜ。瓦礫通りはスラムの西の方。モンスター避けの防護壁の向こう側。念のため準備はしっかりね。協力者を選定中。ウェッジの言ってたやつ、経験だな。ティファちゃん、気をつけてな。ここが瓦礫通り。モンスターが喜びそうなところだ。うん、ゴミもモンスターも増える一方。早速お出まし。クラウドの出前見せて。
やってやる。行くよ。揺さぶっていく。落ち着いていけ。私に任せて。やっ。決まった。そこ。当てる。終わり。すごい。これがソルジャーの戦い方？ほんの肩慣らしだ。余裕だね。どんどん退治しよう。あまり。消えろ。貫け。それ。おい。じゃあな。クラウドがいればモンスターなんてもう怖くないね。ティファもな、正直驚いた。スラムに5年だからね。自分の身は自分で守る。さて、これはスラムの心得何番？覚えるのか。連携しよう。頑張れ。ここで暮らすんでしょ。あ、さ、もう一息頑張ろう。そこ、いや、集中。まだまだ。そろモンスターは片付いたかな。どうせすぐ湧いてくる。後ろ向きだな。束の間でもこの町に平和をもたらしました。めでたしめでたしでしょ。そうか。すぐに評判が広まると思うよ。さ、ビックスたちのところに戻ろう。協力者を選定中。あんた、今月のモンスターのお祭りが出たよ。見て見て。瓦礫通りのモンスター、もう戻ったのか。ちゃんと倒したよ。見渡す限り根こそぎ。さすがの早業っす。助かったよ。俺らもしっかり宣伝しといたぞ。そうらしいな。だが、一体どう伝えたんだ。まあまあ、仕事を真面目にこなしていれば評判はどんどん上がっていくよ。剣の調子どうだ。ああ、いい剣だな。お前との絆を感じる。ああ、ずっと一緒。あ、クラウド？なんでもない。村を出てからのこと聞きたいな。
退屈な話だ。それでも聞きたい。まだ時間あるし、仕事探しがてらどう？俺も行くっす。ウェッジはダメだ。二人とも行った行った。また今度ね。ひどいっす。ちょっとは気を使えよ。幼馴染の久々の再会だろうが。仕事を始める前に新しい武器を調達すれば？必要ない。武器屋さんもクラウドの
教習フレートの仕事も。あれ？あ、お姉ちゃん。マリーは店でお留守番？うん。そっか。友達探しを手伝って欲しかったのに。この何でも屋のお兄さんが探してくれるって。本当？あのね、友達の特徴は手足が長くてスリムで。負けない。行け、俺。城に行ってばすぐ調子に乗る。言わなくていいこと言った。戻れないだけどなんない。この土管通りならいらっしゃい。おや、珍しいお客さんだ。さては買い物じゃないな。あんたが噂の何でも屋だな。まあんたならやれそうだな。タラが廃工場の羽トカゲども片付けてほしいんだ。あそこは俺たちの縄張りだ。うちの常連たちはジャンクパーツのためなら危険を顧みないから心配で。引き受けよう。ありがとよ。詳しいことはタラが廃工場を見張ってるナルジンに聞いてくれ。受刑団のメンバーだ。じゃ、早速準備していくよね。おい、このシミは血の跡か。最近この先の空き地にでけえネズミが住み着いたらしくてよ。チューチューうるさくて困ってるぜ。友達にやチョコも上から仕入れたアイテムもあるよ。お、ディファちゃん。そいつ何でも屋始めたんだって。ああ。だったら化けネズミどもを倒してくれ。やつらめ、ウェアラットを引き連れて町中を食い荒らしていやがる。うちの倉庫も襲われて信用ガタ落ちだ。あんた今笑ったな。口の端がピクッとしたぞ。ま、仕事してくれりゃ文句はねえ。化けネズミは町外れに潜んでるらしい。ウェアラットの悲鳴を聞いて助けに来るって話もある。化けネズミのくせに仲間思いなのかもな。上から仕入れたアイテムもあるよ。
車が動いてない。すっごい。そこに受けてた。先手だ。そっちは任せる。私に任せて。決まった。行くよ。はじけろ。そこ。当てる。これ。化けネズミはすぐには来ないな。どうしよう。待つ？あ、そうだ。アイテム屋さんに途中経過を報告しようよ。友達にチョコボ。上から仕入れたアイテムもあるよ。おう、ビビって帰ってきたか。聞いてるぜ。ウェアラットは倒したってな。だが、俺の依頼は化けネズミだ。やる気があるなら、化けネズミ退治を続けてくれ。ほら、そろそろ出てくるかもだ。今度は逃げ出すなよ、なんでもや。行くよ。そこ。油断したな。確実に。邪魔だ。行くよ。
追い打ちだ。勝てる。しらっ。仕留める。切るんだ。この叩き込め。ここが勝負どこ。押さえ。終わりだ。横から当てる。進むぞ。どうだ、生かす曲だろう。気に入ったならほらやるよ。生かす曲だろう。増えそうなもんは。
だ、負けちゃうの。もう一回様子を見てくる。上だと相手が相手にしないよね。化けネズミを倒してくれたってな。ありがとうよ、二人さん。化けネズミ騒動で店はすっかり閑古鳥だったが、いいことを思いついたんだ。化けネズミどもを一掃した凄腕の何でも屋お気に入りの店として宣伝すれば、どう思う？いけそうだろう？どうだろう、何でも屋。商売は持ちつ持たれつ。俺はワイマーや客たちにあんたを推薦する。そうすればあんた仕事なんて選び放題だ。好きにしろ。いいね、いいぞ。セブンスヘブンと何でも屋、そして俺の店、力を合わせて盛り上がっていこうぜ。覗いたことある？なんだろう、ちょっと行ってみる？大丈夫か？よせ！来んな！待て！おとなしくしろ！話しやがれ！死んだのいるっか！黙れ、ジネズミ！チーチー！チーチー！どうしたの？死んだの倉庫から火薬を盗んだ奴がいるんだとさ。ジョニーは職務質問されて、ほら、ああいう性格だから。マコーロの爆発絡みだろ。ジョニーのやつ、いつもみたいにボコられて釈放ってわけにはいかないかもな。ジョニーを助けなくちゃ。アバランチなのか？違う、ジョニーは私たちがアバランチだと薄々気づいていて、そして口が軽いの。なんとかして助けなくちゃ。私行くね。俺も行く。え？でも今日は世話になったからな、レイダ。ありがとう。行こう。逮捕されるかも。軍相手にね。いたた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 た、もげる、腕がもげる。そんなに引っ張るなんて、ちゃちゃちゃ、暴力反対。立って歩け。クラウド、あそこに隠れよ。お安市民に何するんだ。火薬を盗んでおいてよく言うな。倉庫の入場記録にお前の ID が刻まれてるんだ。おい、なんかの間違いだ。シンラの倉庫なんて近づいてもいない。まさかジェシー、あのポニーテールか。ははID は引っ掛けだ。お前の ID でシンラの施設に入れるわけないだろ。さーて、じっくり話を聞かせてもらおうか。大変、ジョニーの口が滑っちゃう。行くか。
クラウドは兵士の気を引いて、あとは私が何とかする。